ー、みんないかだよねえ、久しぶり。そう、今日は金曜日で、こういうのがオリンピックで、なんか、リアンナかましてきてたじゃない？それが終わって、私たちの大会が終わって、ワールドが終わってって、いろいろこうね、まあ、うちらのシーズンが終わったってことで、今日ポーリアと一緒に、夜ご飯に行くのね。それで、まあ、その準備をしながら、みんなと一緒に、なんで最近動画投稿しなかったの？みたいな。なんか最近動画投稿しなかったじゃん？だから、してなかった時の話でもしながら、準備をしていこうと思うよ。イェイ。見て。最近の部屋着、ビンダンダン。遠いのから、オリンピックのお土産。めっちゃ怖くない？うん。さてね、はい、メイキャップをしていきましょう。OK。そう。いや、本当にまずね、動画を撮るのが、てか、動画、多分、投稿するのが、めっちゃめちゃ久々になってると思うの。どんぐらい住んでる？動画投稿。どんぐらいサボってるかだよね。どんぐらいサボってる。やば、55日出してないってことは、もうそろそろ2ヶ月？やば。そう、出してなくって、まあ、その間にね、何が起こってたのかとか、まあ、いろいろ、話していきたいと思います。まず第一は、普通に、なんか、編集をする時間がなかったの。そう、2月ぐらいから、あれが始まったのよ。フィンランド語の授業が始まったの。フィンランド語を学ぼうと思って、そのクラスを取ったら、なんか、思ったよりスパルタだったの。それが、何なの？何なの？何が何なの？週に4日？月から木曜あって、で、それで、5時から8時みたいな。練習が終わるのが、まあ、3時、4時ぐらいだから、そっから全然、なんか食べるなら食べるなり、なんか腹ごしらえするなり、なんか休憩するなりして、もうすぐ、あれに行かなきゃなのね、学校に。で、それだから、それで8時に終わって、で、私、睡眠基本、マジで、めちゃめちゃスリーピーだから、1日に、まあ、8時間以上は絶対にないと、次の日のリカバーができないのね。それで家帰ってきて、まあ、ご飯食べたりお風呂入ったりストレッチしたりとかしてると、もう全然時間が取れなくって、主な理由はねそれだったんだけど、まあそこに大会重なったりとか、振り付け、そう、新しいフリーダンスの振り付けもしたのよ。なんで今回こんなに早いかっていうと、ユファがね兵役っていうの、軍隊行くから、まあ、シーズン最初の方は時間が全然取れないから、だからなるべく行く前に全部終わらしちゃおうってことで、そう、フリーダンスはね、やばい、何の話したんだっけ。あ、動画を上げてないって話をしたんだよね。で、学校があって、チャレンジカップがあって、そう、エンニャに行って、それで、何の話しようとしたんだっけ。そう、とりあえずエンリアでフリーダンスの振り付けだけ終わらせてきたので、今回のフリーダンスね、去年からずっと温めてたフリーダンスで、いいほと本当はもう去年やる予定だったんだけど、去年の春あんまりトレーニングができなくって、2月ぐらいから全然練習できてなくって、6月ぐらいにまあちょっとずつ復帰できたみたいな感じだったから、まあフリーダンスは変えるのはやめて、そう言われた、シーズンが間に合わないから、だから去年から温めてたアイデアをね、今年やっと使います。そのアイデアがね、人魚っていうな、人食い人魚みたいな人食い人魚と船乗りさんのお話なので、その人魚もムーメイドじゃなくてサイレンってやつで、なんか私も違いよく分かんないんだけど、まあ、サイレンっていうのはなんかとりあえず人を食うの。そう、なんか歌声で「あらー！」って言って、なんか男っていうの、あ、船乗り、あーって言って船乗りをなんか引き寄せて、おびき寄せて、それでなんか船乗りがメロメロになった時に食べちゃうみたいな。そう、だから全然ね、なんか人魚姫、人魚って言ってもなんかそのリトルマーメイドとか人魚姫とかそういう方じゃなくって、なんか人魚姫 VS 船乗りどっちが勝つかみたいな、そういう感じのフリーダンスなんだけど、まあこれもね、曲にめちゃめちゃこだわって編集してやってるの。その温めてたフリーダンスだけあって、もうめっちゃ力を入れてるのね。そう、だからみんな
楽しみにしててね。今まだあの発達状態だから、あのまだ人形じゃなくてポニョって感じなんだけど、あ違う、ポニョは別に悪く言ったわけじゃないんだけど、そのまだあのなりきれ、あのビューティフォーになりきれてないの。ポニョポニョポニョ魚の子。そうで、リズムダンスはねまだね振り付けしなくて、だからルールが出てないからさ、わかんないからまだしてないんだけど、まあそれも早めにやっていきたいなって感じで、それであとまあ最近もちょっといろいろ忙しすぎて、なんかでもフッテージはいっぱいあるのよ。なんかいろんな動画を一応出してないうちもいろいろ撮ってて、まあそれはね時間があるときにちょっとずつ編集して出していこうかなって思いますね。あとはまあそうね、まあ忙しいの理由以外に動画が出てなかったのは、まあちょっとなんかあのうつみたいな、ちょっとデプレッションみたいな感じだったんだけど、なんかたまにねこう来るのよ、ガツンと。でもみんなそうだよね、みんなあるよねそういう時って。でも日本にいた時はさ、なんかそういうのって、あ自分今なんか負けてるみたいな気分になった時があったの。なんかそういうことを感じて、なんかあんまり何もうまく、何もやる気が起きなく、なんかできない日みたいなのがあった時って、なんかあー私またダメなんだみたいな。でも海外来てから、なんかまあいろんなアスリートの人とかさいるじゃん、そういう人たちと出会うようになってからさ、あなんか全然普通のことなんだって思うのって、なんかもうちょっとなんか結構大変な時期ってさ、自分一人だけって思うじゃん。なんか私一人でなんかもうマジで今からないと思って、なんかマジマジマジ無理無理みたいな感じで思うじゃん。でも意外といろんな人がそれを乗り越えてるのね。なんか当たり前かもしれないけど、なんか自分的にはすんごい大発見だったの。あこんな強そうな子でもそれを乗り越えてなんか息してんだみたいな。一人だけじゃないって思えたっていうか、それを学んだことはすごく強かったと思う、自分の中で。なんかどんなにうまい子でもやっぱり悩みはあるし、辛い時は辛いし、病んでる時は病んでるしみたいな、そう思えたことは自分にとってすごくマジ大事だし、ハンナっていうすんごい優しいコーチがいるんだけど、マジでその時はなんか家族にも会いたいし、モチベーションも湧かないし、フィンランドにいるしみたいな、こんな寒い国にいてみたいな、もうマジでなんか生きていけないみたいな。でもやめたく、スケートをやめたわけでもないから、もうどうしようみたいな、すごくなんかもうこんな感じになった日があったの。うわーみたいな、もうどうしようもいいか分かんないみたいな、それが結構続いてた時だったから、でその時ハンナに言ったの。だからもうこれから抜け出す方法が分かんないって言ったのね。なんかもう抜け出せる気がしないって言ったの。でもその時ハンナはなんか絶対になんか抜け出せるからみたいな、こっからは絶対抜けるから、とりあえずもう今だけ辛いだけで、これを頑張ったら、なんかこれが頑張ったら、いい時が来るからみたいなこと言われて、まあいろんな人に支えられながらだけど、結構それを乗り越えることができて、なんかその時終わったの。あ、終わるわみたいな。なんかポローンみたいな。あ、終わるみたいな。なんか引っかちょっと痛い。なんか自分は一人じゃないし、絶対辛い時が終わりが来ると思ったら、結構なんでも結構なんか、できるようになってきたの。でも本当にそうだと思うのね。何でも結構終わるし、大丈夫大丈夫よみんな。みんなとか、まあ別にそんな自分もさ、なんかさ別に威張りたいわけとかでもないんだけど、で話すのがとってもなんかマジでレベルが低い、話すレベルが本当に低いから、みんなに伝わったかどうかわかんないんだけど、みんな大丈夫、自分のスペースでみんな、明日もみんな生きていこうね。じゃあね、次の動画で会おうね。バイバーイ。